さっきコメント欄でさ、あじゃあバロしてたって言ってたよさっきってコメントしてたけど本当ですか？あ、あ、捨てたよ。いや、アカリンと俺捨てたよ。潔いね。アカリンも捨てたの？アカリンも捨てた。言ってた？もう捨てたって、うん、言ってた。へぇ、違うよ、さ、でも冷静に考えて、もうだって今エピソードいくつ？まあ9ぐらいとしてさ、1アクト3でしょ？うん、3区2乗してでしょ。俺エピソード1アクト1どころかベータからやってんだよ。一旦他のゲームに行く時間もまああるよね。まあそりゃそうよね。誘われたらやるけどね。わかる。ただ誘われないんだよね。誘われないから。え、普通になんかデュオしてた人とかはなんかでも あれか、上位帯のデュオのイメージってオンラインから適当に誘ってデュオしてるイメージあるわ。なんかコラボとかじゃなくてなんかラフなイメージある、まあ、ラムもやってないから。ラム今ランクいくつだと思う？アセンダント1とかダイヤ3だからね。変わんないじゃん。でもそうだけどラムデビューしてからダイヤで止まってるの初めてかも。俺やります。じゃあ、あ、でもダメだ、俺イモタル3だ。やってないけど。え、どういうこと？やってないけどイモタル3だ。デュオができないよって話。あー、できないや。デュオやろうなんて言ってないけどね。あ、そう、あ、そうです。うざ。バロでもマウント1000レベルですからね。マウントは許されるでしょ。まあ何も言い返せないわ、さすがに。バロはラムはアジャリスペクトしてたからね。そういえば今日配信終わる前に配信で話してたんだけど、きなこさんってすごく上手くなったよね、ランクすごい上がってるよねみたいな話になって、うんうん、今のきなこさん知ってる？どういう人か。え、誰？どうしたの？即席のクリップ一回でいいから見てくんない？これ9時半やってんな。もう時計を使う暇もないけど4人眠らせて勝てない勝てない MF フルト、これは負け負け負け。4人も眠らせたのに勝てないなら勝てないよ。もう時計を使う暇もない。おかしくなっちゃってるやん。変わっちゃったみたい。やっぱロールはね、人を変えるんだよ。負け負け負け。